これどうですかね。ブフレンブフダインコンセントレート勝利のいびき火炎ブースター入っちゃったんですけど、まあ多分消すんで技5個覚えるんで、これでとりあえずはいいかなって。うん、じゃあ行きます。おぉかわいい、もろしぐ。タラララ、これなかなか熱いと思うんですけど、うん、ハイグロー、いきなりハイグロー、無理やらはんで火炎ブースター消しましょう。サマリカーム、マジか、サマリカーム激アツやな。さてと、とりあえずじゃあこんな感じで、あ、そうだ、ちょっと待って、もう一回とりあえず三神合体で、ですね、あれですね、疾風無効が激アツだったんで、あとはあれですね、ハイパーカウンターウィールスプレスが良かったんで、とりあえずこれにしました。いきましょう。大僧侶、あの五神合体だったみたいで、ちょっと枠作らんといかんくなったんで、とりあえずトールとギリンメカラと、あとなんだっけ、もうバロンかあたりで作りました。あ、受胎チェルノボグ、キノコうん、いやダメ、あ、でも斬撃向こう別にいらないか、こいつだって斬撃効かねえもん。デスバウンドか、どうしよっか。あ、斬撃向こう消そう。あ、メギドラ、メギドラか、熱いな。ジオダイン消そっか、これで、うん、飛行中か、うん、なかなか。さてと、じゃあ行きますか。ちょっとお金を使いますよ。これで5枠できたんで、うん、じゃあ行こうか。緩んで、サマリカームとか激アツだね、早く覚えたいですね。うん、こいつも持ってなかったはず。ベクシンスキーの絵に出てきそうなんだよな。うん、よし、とりあえず御霊を集めよう。うん、これ属性で探した、あ、いた、先御霊、結構高え。うん、あら、御霊、金の振り幅が10倍くらい違う右見たまず、あとはやばい、ラミアじゃない、ミトラだな。うん、クシミタマ13もやばいね。ミトラ62% か、結構増えてきましたな。うん、まあ、金は減るんだが、うん、よし、じゃあ行こうか。これでイゴールさんが反応すれば OK、 来た来た、行きましょうか。ペンタゴンですよ、うん、だいやー、ケイシか、これ何できるんだったっけ。スザク、ガルーダ、わかんない、覚えてね、この辺。いや、言っとけ、回転殺法ですよ。いいのが出るまで、これもティアラハンあったらさ、神々のカゴいらないんだよね、ぶっちゃけ。じゃあ一旦切ります。まあ、一応こんな感じになりました。ハマは回転殺法を覚えて消そうかな。いいんじゃないですかね、こんなんで。うん、行きましょう。
シャキーン。金かなり使ったな。マジ稼がねえとな。はい。かっけえ。うん。これはアリスと対をなすものだな。うん。来た、回転殺法。これですよ。これ。敵全体の超高確率で光属性の即死効果と。これがかなり強いっす。闇向こう。さて、どうしよっか。全体のステータス、なるほど。どっちか消すか。ハイグロー、単体なんだよな。よしと。ハマブースターでハイグロー消すか、じゃあ。うん。ハイグロー持ってても結局はさ、一枠もったいなくなっちゃうからさ、最後になると。うん。そんな感じなんだよね、俺の中で。あの系のスキルは。これ全然出ねえんだけど、マジで。バルキリー、オーディンって、オーディン皇帝なんだよな。だからまだ作れねえんだよな、どっちみち。うん、はい、いやいや、お金がかかりました。ありがとうございます。登録、これで新しいのが出るだろう、この辺に。右でも持つアリス、あっちゃー、もう持ってたりするんだよな。うん、はい。あ、リリスが作れる、ありがとうございます。ユリの花びら、エロい、エロいと思う。俺はもうダメなのかもしれない。リリスか。激アツやないですか。マハブクダインを持つリリス。これちょっと先になりそうっすね。うん。まあ一応こんな感じですかね。とりあえずメイド服を見よう。これはメイド服とロケットパンチが見たい。アイギス復活祭。でででで、シャキーン。あ、じゃあ、真田さんじゃダメだな。ユカリンにしないと。うん。よし。走行をちょっと軽くするぜ。すげえ。ユカリちゃん。あ、やべ、まんざらでもない、まんざらでもないじゃないですか。恥じらい、これ神ですよ、神降臨。本編じゃ見られないやつ。うっ、かわいすぎる。ふぅ、俺アイギスのメイド服って取ったことないんだよな、そういえば。あ、スカイワンピもあるな。あ、ふぅ、ロケパンつけましょう。えい、あ、普通に
一回見てみましょう。じゃあ、うん、この辺で大丈夫かな。まあいっか、大丈夫だろう。おもちゃの弓とか久々につけさせるか。男バージョンはなんかないのかな。うん、あ、これが見たかった。みつる様にちょっとあれだな、鉄パイプ、女王と女王様と鉄パイプ。ゆかりちゃんに、あ、違うっす。これなかなか密集してるとね、その点に関しては4はね、だいぶやりやすくなりましたね。おもちゃの弓、オッケー。すごいな、絵面がセリフとか変わるのかな、その辺も気になるけど。攻撃力も防御力もちょっと結構下がってっかな。その辺はちょっと気をつけて、4階層ぐらいに落とした方が良かったかも。電撃、電撃はいない。大掃除を試しますか。じゃあせっかくなんで、敵まだ4体います。 2,3 体落とせると思うけど。かっけえ、撃破です。あと2体ね。ロケパン、ペルソナワイギス、とどめを希望します。アイギス、ロケットパンチ見たいな。あと1体です。う、安い、気を抜くな。シャーン、見れなかった。私の私じゃないんだから。もう 2,3 戦ぐらいやりますか。眼福眼福、よし、ジェム俺使わねえんだな、マジ。もう売っちゃっていいかな。売れ売れ売れ、よし、うん、もう一回、ショワーポーン、つえ、最後だ、気を抜くな。行きます。デッドエンド。おお、敵総崩れです。畳みかけましょう。一撃必中、ポーン。あ、アイギスセリフ、こんなところじゃ負けません。やべ、かわかわ、ふぅ、あ、楽趣味か、取っとこっか。一気にペルソナ減ったかんな、うん、俺はでもあの行き当たりばったりスタイルでペルソナ作ってるから、うん、はい、というわけでアイギスのレベルがですね59になりまして、でお金もですねさっき18万とか出たんで、まあちょっと盛り返しました。うん、14万と18万がねなんか出たんでね、うん、よかったっす。さてとちょっとね大ミダラを見ながらやっておりました。うん、面白いねあれね。うん、いいアニメです。長い豪的なねアニメだと思ったらところがどっこいなんですよね。うん、行こうか。うん、ちなみにあれですね、一回ん、あ、いいや、あ、そうそうそう、
ついに決断の時が。行動できるんだ今日も。そうなんだ。勉強しかないのか。まあそりゃそうだ。売り行くかとりあえず。よし。12月は監視カメラシリーズが増えないんだよね。あれ誰も、あ、いたいた。よう言うた。アイギスが、いたいた。ワンワン。オッケー。行こうか。31日も行動できるのか。もうでもあれか、星とあれか、みつる様とあれか、小田切さんしかないんだよな。星終わったらもう実質外込みは終わりだからな。実質つか実質も何も終わりだよっていう。よし、売ろう。アポカリプス、あれこれ順平にまだ、そういえば、あ、これ出たんだ。そういえばやっと出たアスカロンね。いや一応残しとこう。アスカロン拾ったんだよな普通に、アタッシュケースから。あ、ちょっと待って、これはこれか。206。あー、こっちの方が強いか。どっちも拾ったんだよね。これとね、これはなんか普通に拾ってね、片っぽはあのレア箱から拾ったやつ。圧殺。ゲットパンチ。75,000。なるほど、なるほどな。このモンスター、盛り返してきたね。一説によるとですね、刈り取るものを倒すと500万もらえるっていう。この週ではやらないんですけどね。絶対に無理だから。勝てねえよ。レベルマックスにしてやっとぐらいだと思ってっから俺は。マックスってか、まあ90以上かな。うっす。おぉ。オーデンタミツヨ。って読むんだ。ほう。すげえ。なるほどね。さてと、アリスの最終形って何なんだろうな。俺無動音持ってるアリスとか作れんのかなとかちょっと考えてしまいます。
それってとっても、それはとっても嬉しいことで、うん、だったっけ、マドカ的なあれで、うん、勝手に育っていくな、こいつは成長期だわ。うん、これはいいや。ハイグロー持ってると簡単に育つね、本当に。あとでちょっと調べてみようか、アリスの最終形。うん、デデデン、ムドーン覚えたらかなり強いと思うけど、てか使いやすいよね。うん、あれ俺どこ、あーそっかそっか、あ、やべ、ガネーシャ消したから欲しいね、欲しい。ちょっとなんか作りますか。移動距離、この移動距離である。うん、ウィス、なんかできねえかな。ラクシュミとか、なかなか一朝一夕じゃできねえな。上からちょっと見てみるか。ダメ絶対ダメ一応見ては見たけど、バロンか、バロン使ってなんかできないかな。バロン完全に拾ったやつだからな。うん、ないか。てかもうあれか、とりあえず枠作っちゃうか、なんか一体作って、うん、ヘルズエンジェル、トール、トールか、うん、あ、俺58になったな、そういえば。メルキセデスまだ作ってなかったよな。いっとくか。はい。ビキーン。うん。おお。シャキーン。拳の心、アカシャー、うん、こいつも武闘派か。上がりますな、闇反射。オッケー、ほんでなんか安い星を、ぶっちゃけもう下ろさなくても多分ね、できるんだろうけど、なんかまあ念には念をっていう、うん。
欲しい。長いぜ。何でいいか、これが一番低いんだ。オッケー、いいかな。よし、ついに大晦日か。っていうか星終わりじゃね ?9 だっけ今。終わったらもうやることねえな。ドーピングしかないか。ここの2つと。あ、でもあともう1個増えるんだよな、コミュニティが。ああ。あ、そっか、これもあった。すいません。俺のコミュマックス計画もついにここまで来ましたよ。順平覚えてるか。みつるさんは落としたら計画は完成だぞ。完成だぞってなんだよ。よし。いねえ。いねえ。いないね。マジか。ゲーセン行くしかない。ひたすらアリスドーピングだな、こりゃ。っていうかもう使ってしまう。アリス一回消して作り直すっつうのもありだけど、俺最強のアリスを作り、ちょっと一旦無駄音とか覚えるのかな。ちょっと見てみよう。